あ、セリさん、いらっしゃい。何を作っているの？ちょっとした薬だよ。そう。錬金術が珍しいのかな？こんな真剣に見るなんて。ライザ、邪魔するぞ。アンペルさん、リラさん、今日は珍しいお客さんが来るな。ん？そちらはもしや。オール連続。まさかこっちで出会えるなんて。シブドルのものじゃないな。コナードル、緑橋族のセリ。するとあなたはシブドルの人？ああ、シブドルのリラ、ハクガシ族だ。リラ、あなたも私たちの世界を救う方法を探しに来たの？ああ、セリ、すまないが外で話さないか？ええ、構わないわ。ありがとう。すまない、ライザ、また来る。そっか、同じオー連続同士だもんね。積もる話もあるんだろうな。話というのはライザのことね？その通りだ、セリ。なぜライザに対してあれほど強い敵意を向ける？なぜ？ライザが錬金術師だからに決まっているわ。コナードルはプリント王国の錬金術師のせいで破壊されたのだから。それはシブドルも同じだ。私とてプリント王国の錬金術師を許すことはできない。だからセリの気持ちも理解はできる。同じ錬金術師であるライザに悪感情を抱くのもな。だがライザをお前の知る錬金術師と一緒だと思うのは間違いだ。どういうこと？ライザも我々と同じクリント王国の錬金術師の行いを許せないと思っている一人だ。そして我々の世界を救うために尽力している良き錬金術師だ。現にライザは霊騎士族の住むグリムドルという地に奪われた水を取り返したこともあったからな。だから信じろと。私たちの世界を破壊した錬金術師。いや、まさかこんな話で信用してもらえるとは思っていない。だがライザを見ていればいずれわかる。私が言えるのはそれだけだ。私を信じる。